回のチャンピオンです。俺誰が出るとか全然ちゃんと把握してないんだけど、なんか下打ちしても怒んないやついねえかな。釈迦とか打っても怒んねえ。なんか多少はなんかそういう爪痕残そうかな。全員 OK です。あんだ、いいね、いい大会になりそうだな。全員 OK です。全員 OK。 ポイント余ってるんで大丈夫です。確かにそれは OK にしてほしいもん。大丈夫です。このチームはかわいそうなチームなんで。許してあげる。哀れむような目で見られるです。なんかやばい人たち入ってきちゃったみたいな目で。あ、そっか。まあこの人たちはしょうがないでしょ。弱いしみたいな。じゃあもうここでいいや、メンドセッション。オッケーです、オッケーです。この辺もいけないの、多分ね。あ、誘って大丈夫だったんですか？ CR カップとか、タイか。言ったじゃん、俺スパイギアだったら全然。ほんとっすか？なんかこの話前もしたよね。俺スパイギアだと全然いいよ。まあしたっすけど。じゃあバロン大会の誘っていいっすか？いや、それは俺無理だよ、だって。何ですか？できねえもんだったら。いきなり大会。確かにルール分かってねえだよ。せめてルール分かってないやつだけの大会になりましょう。俺マジで分かんねえからな。振りじゃなく分かってないから。どういうゲームかまだちゃんと分かってないから。何にも分かんない状態でおもろすぎるんだけど。何にも分かってないやつだけの大会開いて、スパの主催でだったら面白そう。ルール知らない人の方が少ないですよ、多分今。マジで。はい。ジョイトオルジェット起動。ガチの戦いが見れそうだ。しゃれました。俺一人で自分のやるわ。